ベビーカーパーティー。とりあえず見てもいい。見て見て見て、食べて。かわいい。
どうやって飛んでた見せて教えて。そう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 。あっち行ったら。気をつけて。でもここ。僕の名前のめり。タフか。走らないよ、ゆうた走らないよ。音主みたいなね。はないって言ってた。合わさらないで隙間空いててやめた。あ
歩いて帰るペンギンも出てくるかと思います。お近くまでペンギンが来ても手は出さずに。並んでるんだ。